そばとたこ焼きを作ります。はい、こちらはプレートが丸洗いできるたこ焼き器。はい、24個作れますよ。いっぱい食べられるね。うん、あとはこちら焼きペヤングメーカーです。はい、こちら用意しているペヤングをこちらのペヤングメーカーで焼きます。はい、焼きペヤングって食べたことある？ない。ないよね。うん、しかもこれは限定販売金粉入りです。おー、はい、姫ちゃんペヤング焼きそばを開けてください。はい、パパはたこ焼き器を開けますよ。うん、せーの、オープン。おお、これさ、一気に2個作れるんじゃない？本当じゃん。ねえ、ではまずはどちらからやりますか？焼きそば。焼きそば？たこ焼きの方がちょっと時間かかっちゃいそうだからたこ焼きからやろうか。そうだね。いい？それでも。うん、たこ焼きの方が。はい。ではまずはたこ焼きから作ります。はい。まずは材料を紹介します。はい、はい、こちらはたこ焼きの種。たこでしょ。うん、紅生姜、これはお好みで入れましょう。はい、かつお節、あと揚げ玉です。あとこちらは青のりです。はい、ね、お好みでかきましょう。うん、あとこちらこの竹串を使ってたこ焼きをうまくひっくり返していくよ。それ意外と得意そう。ね、グリンってこう、うん、手首がこう大事なんで、手首、肘は固定して、こう、こう、みんなできるかな？これができないんで高い系ひっくり返る。いや違う。あんまり関係ないと思います。そう。とりあえずはまず頑張って作りましょう。うん。じゃあ油を敷いていきます。はい。熱いね、気をつけてよ。うん。ポンポンってね、落としてね。貸してみて、こうやってね、ひめちゃんぐるぐるってつけていくの。あー、広げていくの。あんまりつけすぎるとレグでも取っちゃうよ。よし、オッケー。はい、ありがとう。うん、そしてひめちゃん、たこ焼きの素を入れてください。はい、いきます。はい、せーの、オープン。おお、ジューっていった。もっと炙りさせていいんだよ。のそうそう、炙りさせて。もっともっと、もっとね、ドバーっていってもいいよ。あ、うん、いいよいいよ、上手上手。ひめちゃん真剣です。おうくんは興味津々です。おうくん、メガネ買ったのかけてないじゃん。あ、今からかけます。かけなさい、かけなさい。おうこちゃん、おうこちゃんはね、ちょっと目が悪いからね、専用のメガネをかけます。はい、それ溶けてなくない？大丈夫か？やばい、それもいい、なんか あの塊があったじゃん、今どれが悪い？うん、24個焼きですが、19個しか焼けません。はい、あ、おうくん、おかえり。おかえり。メガネね、買ったんだよね。うん、超似合ってる。ひめちゃん、これは何分待ちですか？トリセツ、トリセツ。トリセツ、やめなさい、やめなさい。あ、タコ入れてない、タコ入れてない。やばい。早く、手洗った？洗った。よしよしよし、早く入れて。早く入れて、早く。やばい。ちょ。投げないで。そーっと。あ、このタコ入れっか。よいしょ。はい、こんな感じでタコを入れていきます。はい。おお、すごいジュージューいってる。おくん、大丈夫か？下がってる。じゃ、姫ちゃん、竹串を使ってちょっと様子を見てみましょう。はい。姫ちゃんね、これあれじゃない？こう分立するようにこう縦と横に線入れればいいんだよね。うん。そう。なんかもちもちしてる。ああ、いい香りがしてきた。うん。早く食べたい。ね。うん。くるんと、もうひっくり返していいんじゃない？本当？うん。せーの。あ、大人の力必要。うん、じゃあそっちからちょっと撮りなさい、カメラ見せてあげるわよ、私の力を。うん、見たい？見たい。では、いきますよ。はい、こうやってね、縦にこうギューってやるじゃん。うん、ね、で、横にもこうじゃん、こうじゃん。あっ、熱っ。あっ、熱っ。あっ、熱っ。
熱い熱い、ひっくり返りなさい、こうくるりんぱって言いながらよ。ひっくりんぱって言いながらじゃないとひっくり返らないの。どうどう、ほらほら、どう、おいしそう、いいね。ね、たこ焼き屋さんみたいでしょ。うん、どう、確かに。これにパパさ、あ、うん、あのハッピーとか来たらさ、うん、なんかたこ焼き屋さんのおじさんみたいになる。そんなに都合よくハッピーなんかあるわけないじゃん。ねえ、おこ、うん、どこにハッピーがあるっていうのよ。ねえ、おこちゃん、うん、くるりん、くるりん、どう。あ、なんか上手、分かってきたかも、ちょっとコツつかんできた。こう、あ、いいね。こうじゃん、こうじゃん。なんか、おーくん、足元に何もどもどしてんの。何もないんだよ。え、もしかして、はい、こ、こわ、どどどどどど、もうこんなところにハッピーなんかね、あるんだよね。よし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 。あ、いいね。どう？いいね。お祭り声が出てる。お、いらっしゃいませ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 。たこ焼きもうすぐ出来上がるよ。いらっしゃいませ。あーあーあーあああ。むずいむずい。この竹串でやってるからパパダメなんだ。いや違うな。ああやばいやばい、焦げてる焦げてる。急げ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 。あ、けどカリカリのたこ焼きって美味しいよね。美味しいね。パパはカリカリで中はふわっとが美味しいね。さっきさ、やけどしちゃったからトラウマなんだよね、じってなるの。怖え。気をつけて。熱い熱い、汗でかいてきた。あの、この熱いのにハッピー来て足巻き巻いてると。はい、これでバランス調整していきます。いいね。いや、これ難しいぞ、たこ焼き屋さんってすごいね。こんなに難しいのにね、うん、どうやってくるんとしてんだろうね。クリンってやらない、綺麗な丸の形になってるもんね。オー君、しゃぶしゃぶやるか。いいよ。でも、オー君いきますよ。頑張れ。せーの、リリリリ。お、いいぞいいぞ。はい、こんな感じでどんどん焼いていきます。うん、なんかさ、うん、ぼーくんもさ、パパみたいに貼ってきたらさ、そんなに都合よくあるわけないでしょ。どこにあるっていうのね、ハッピーなんか。もう、おいしょー、おいしょー、はいはいはい、あ、そこだ。かわいい。いらっしゃいませ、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 たこ焼き屋さんですよ。もう少しでね、できるからね、うん、あ、タコ出たし、ただの焼きになっちゃった。タコ焼きじゃなく焼きです。はい、焼きだよ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ちょっとヘンテコなタコ焼き、美味しいよ、美味しいよ。小指焼けどしちゃったけど、美味しいよ、美味しいよ。まだヒリヒリしてるよ。あ、いらっしゃいませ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 。あ、いらっしゃいませ。たこ焼きいかがですか。たこ焼き欲しいです。何個欲しいんですか。3個で。3個とか、そんな少ない数売っていません。たこ焼きといえば昔は12個入りが基本でした。あ、そうなんだ。だから8個入りでいいですか。8個入りで、はいはい、じゃあ8個で、どれがいいですか。適当に、あっちがいいのをなんかね、動画映えするのを選びますね。あ、美味しそう、うん、とっても美味しいでござるよ、うん、え？何？はい、8個ソース、ネギ、紅生姜、かつお節はどうされますか。かつお節とソースかけてください。はい、じゃあソースはセルフなんで自分でかけてください。今呼び出したばっかりなんです。え、じゃあ私が初めてのお姉さん。そうなんです。だから私やけどしちゃったんです。どうぞセルフでございます。はい、はい、好きにトッピングができるたこ焼き屋さんですよ、うん、あとネギはどうされますか。え、ネギそれ焼いてるときに、うちのお店は上にかけるんです。あ、やっぱりね、動画映えするようにね。うん、うん、続けます。はいはいはい、ほら、なんかいい感じになってきたでござるよ。はい、では鰹節オープンお願いします。はい、かけてあげてください。おお、初めてなんで全部かけ
ちゃうの。はいはいはい、こちらが出来上がったたこ焼きです。美味しそう。それではいただきます。召し上がれ。はい、どうどう、美味しい。食べてない。いただきます。どうぞ。うん、どう、美味しい。美味しい。うん、ただの美味しい。うん、美味しい。それではパパとオウ君もいただきます。はい、いただきます。真面目です。いただきます。暑いかな、どうかな、どうですか。普通。そんなことないでしょう。え、うん、普通。ほら、普通って言ったさ。やっぱり下手なんだね、パパ。じゃあ、ちょっと今回は初めてだから、うん、結構美味しいぞ、意外と。こういう風になっちゃったけど、うん、またみんなでたこ焼き器を使って練習して、うん、美味しいたこ焼きをできるように頑張って練習しましょう。はい、でも美味しくないことはない。うん、そうだね、美味しいって感じ。うん、はい、続いてはピラフ焼きそばを作ります。おい、次はひめちゃんの発表も登場するから。あるわけないでしょ、そんな都合よくね。はい、それでは焼きペヤングメーカーでペヤングを焼いていきますよ。はい、今回は野菜を焼いて、お肉も焼いてトッピングして豪華バージョンで食べます。うん、自由にペヤング焼きそばをアレンジして食べられる。そう、しかも今回ね、金粉入りでしょ、うん、で焼き野菜でしょ、で、お肉でしょ、うん、超豪華だよ。はい、では、ひめちゃんお願いします。はい、お水入れるよ。はい、220ml 入れます。うん、全部入れちゃってください。こんにちは。はい、はい、ペヤングを開けてください。はい、開けるね。あんたフリーだね。はい、せーの、オープン。はい、本来ね、この湯切り部分までしか開けないんだけど、少しだけしか。今回思い切って全部開けます。はい、せーの、おーい。おー、これ全部開けたの初めてなんだけどね。え、普通これだと失敗します。うん、今回は焼きペヤングメーカーなので、これが正解です。はい、水が沸騰してきたら麺と火薬を入れてください。やばいやばい。じゃあもうこれ焼き野菜とね、お肉別口でもう焼いておかないと。はい、ではじゃあ準備していきますね。はい、はいはい、キャベツを焼いてきて、お肉も炒めました。これをトッピングします。はい、そうそうそう、これね、金粉が入ってるんです。キラキラ。ほら、みんなわかるかな、金粉だよ。うん、はい、ひめちゃん、どうぞどうぞ。よいしょ。それかけなければ、ひめちゃん、金を持ってるってことになるよね。そう、ね、じっと持ってれば。まさか、このペヤング買いまくってこの金粉を集めまくれば、塊にしたら金ができる。お得？このペヤング焼きそば金粉入り。え、もったいない。だけどさ、かけた方がいいと思う。ね、うん、金粉の味わって食べましょう。はい、麺と海藻入れてくださいだから。はい、斜めにこう、スワッと、スワッといくよ。はい、せーの、スワッと。こっちパパ行く。こっち、シュシュ、押すなよ、押すなよ、絶対に押すなよ、押すなよ。フリ。いやいや、違う違う違う。スワッと。これ火薬どこに入れるの、この横、横でいいか、真ん中に。スワッと。どこ入れる。うん、この焼き野菜とお肉はもう焼いてるからね、最後に入れてもいいよ。そろそろ半分下の麺がしんなりしてきたんじゃない。じゃあ、ひめちゃん、裏返してください。よいしょ、スワッと。はいはいはい、お、いい感じいい感じ。せーの、スワッと。ほら、お、いい。おー、上手。次は水分がなくなるまでよく炒めましょう。うん、だからこう、サササササってやっていいんだよ、ひめちゃん。やっぱりね、ハッピーがないとね、そんなに都合よくね、ハッピーなんかね、そんなに都合よく。はい、ハッピーあります。はい、はい、あ、オウ君来てないぞ。いや、オウ君お客さん。あ、そっか。じゃあ今回はオウ君がお客さんをするそうです。うん、
じゃあ、オープンは少しだけお水入れてきてくれる？はい、オープンありがとう。ひめちゃん、巻きました。はい、オープンありがとうね。お水をね、少し足したりね。おー、はいはい、焼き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 ほぐしてほぐして焼き焼きよ焼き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 ほぐしてほぐして焼き焼きよほら、こんな感じでやるんじゃない？もうこれでも、食べたくなってくるねえはーい。うわー、おー、いい音。うわ、じゃあ、パパこっち、半分は任せる。ね、でかいからね。あ、ちょっと待って。今、火傷したところに飛んできて、さらに大ダメージ。やばい、パパの小指の HP 相当やばいぞ。うん、やばい。取れるよ。取れない、取れない。取れないよ。すごい本格的な、ねえ、焼きそばが作れる。ねえ、だんだん見つけるとお腹空いてくるめっちゃ。ねえ、ねえ、結構疲れちゃうね。焼きそば屋さんも大変だ、うん、ね。ではソースを入れていきましょう。はい、さあ、いいよいいよ。はい、ありがとう。くん、混ぜたら火を止めますよ。こう混ぜてる時にも野菜ね、少し入れましょう、うん、野菜食べないとね、あんちゃんはね、元気だからね。はいはいはい、ほら超豪華、すげえ。おお、美味しそう。これで混ぜましょう、ひめちゃん。あはは、あはは、おおおおおお、あ、めっちゃいい、これすっげえ。めっちゃ美味しそう。うん、じゃーん、完成。え、完成、違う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 、うん、金粉。あ、そっか、忘れてた。どうぞ、金粉でございます。はい、もったいないからね、一粒残らずかけるんだよ。はい、金粉の匂いがする。しないよ。無味無臭です。かけますよ。見えるかな？いくよ。おお、綺麗。ああ、キラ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 ーって。はい、ではひめちゃんかけてください。はい、せーの。おお、天の恵みじゃー。超キラキラ。おお、キラキラだね。うん。なんかティンカーベルの魔法の粉みたい。リンガリンガリンでしょ。あ、光ってる光ってる、超ドアップンしてるんだけど。あ、金あるね、あるね、あるよ。青のりと金粉でございます。はい、おお、じゃーん、焼きそば完成。はい、ではお客さんを呼び込みましょう。はい、いらっしゃいませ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 。ペヤングの美味しい美味しい焼きそばですよ。金粉いるの美味しい美味しい焼きそばですよ。とってもとっても美味しいペヤング焼きそばですよ。さっきのたこ焼きは失敗してはいないんですけど、普通でしたよ。こんにちは。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。焼きそば一つください。はい、かしこまりました。どれぐらい食べますか？大盛りですか？少しですか？少し。はい、麦はどうされますか？少しですか？はい、当店の焼きそばは焼き野菜とお肉も入れてます。とってもスペシャルな焼きそばですよ。はい、野菜も入れてね。はい、金粉もね、お肉もね。そう、焼きそばもね、元気だからね。え、うちの先生、元気もクソもないじゃん、そんな焼きそばで。焼きそばはね、美味しいからね。うん、パパが作ったたこ焼きはね、普通だからね。どうぞ。パパの小指の HP はね、金粉だからね。そう。少しネギ入れようか。あ、そう。はい、ネギ焼きそばです。少しね、こう、ほら、いいんじゃない？ほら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 。はい、こんな感じです。では、多く召し上がれ。いただきます。とってもいい香りするね。美味しそう。どうどう？うん。え、お肉しか食べなかった。お肉美味しい？うん。じゃあ、麺も食べるね。はい。どうかな、どうかな。おお、どうどう、え、めっちゃ美味しいです。お、欲しい、5つ中何個欲しい。じゃあ、ひめちゃんね、欲しい5。おお、ひめちゃんね、取り分けてあげるからね。うん、お肉もね、うん、キャベツもね、うん、しっかり入れてからね。あ、私もネギ欲しい。はい、はいはいはい、ではひめちゃんどうぞ。はい、
じゃあ私もいただきます。はい、どうどう、めっちゃ美味しいです。おお、出ました。めっちゃ美味しいですが出ました。うん、え、美味しい、美味しいです。マジ、うん、パパ全然食べてない。パパちょっと食べよっか。うん、ね、ではいただきます。めっちゃ美味しいです。美味しい。ちょっとあなた、ベアンコ買ってきなさいよ。もっと食べたいってこと？10個ぐらい買ってきなさい。まだ毎日食べたい。毎日はいい、毎日はいい。だけどこれは美味しい。うん、しかも金粉入りです。うん、なんだろう、焼くと全然違うね。全然違う、食感が全然違います。はい、明らかにこの食べ方が美味しいで、美味しいです。じゃあさ、あとでこれパパ全部食べていい？うん、いい？ダメでしょ。え、みんなで食べるんじゃないの？ダメ？うん、たこ焼き全部あげるから。じゃあみんなで分けてたこ焼きも焼きそばも全部いただきましょう。はい、はい、今回は焼きペヤングメーカーで焼きそばを焼きました。はい、そしてたこ焼きも作りました。はい、とっても美味しくできました。たこ焼きの方はね、パパ練習するからね、うん、めっちゃ美味しいですって言ってもらえるように練習します。はい、頑張りますね。頑張って。はい、またね。バイバイ。バイバイ。めっちゃ美味しかったです。焼きそば全部パパです。え、ダメです。食べてあげます。食べます。はい、姫ちゃんじゃんけん、いくよ。姫ちゃんじゃんけん、じゃんけんパー。姫ちゃんはパーだったよ。それでは皆さん、ごきげんよう。グッドボタン押して。